お前ら見てねえのかよ。面白かった。しかし情報量がすごい。前半飛ばしすぎて感じあるよな。展開早くて内容濃すぎたわ。それだったらホークアイの A シーン減らして前半をもっとじっくり進めて欲しかった。今回はシビル王に繋がる雰囲気ビンビンだった。話の展開がくっそ早いのと、意外とアクションが少ない。微妙やったんか。1に比べたらな。1に比べてってお前の1の評価が高すぎるだけやろ。1しか見てないけどアイアンマン良いところ取りすぎ。今回は足引っ張りまくりやで。1作目よりも愛は好きやで。1作目って面白いのラスト45分だけであとはロキさんの間抜けさで持ってるからな。その45部が映画史上最高クラスの面白さやからすごいけど、あれ面白いかねえ人それぞれやから口出しちゃいかんな。ぶっちゃけ1を舞台変えて焼き直しただけだったよな。面白かったけど。つまりはお宝争奪戦やからな。大体そうやけど。初期メンバーは実質これが最後なのにな。出来そのものは良かっただけにもったいない感あるわ。もうちょっとなんかなかったんかと。今回はオープニングの戦闘シーンが本当最高だった。オープニングの戦闘シーンだけで前作のアベンジャーズのラストを超えていた。思いのほかいまいち感が漂ってたな。あの兄弟も中途半端だったし、社長と遺恨あるんだから一場面足せよと。めっちゃ面白かったんやけど、アクションめちゃくちゃ良くなってたやん。クイックシルバーかっこよすぎ。ソートキャップの連携かっこよすぎ。ホークアイ目立ちすぎ。ワイはアクションに大満足なんやけど、ハルクバスターブスハルクとか迫力すごかったやろ。これから見に行くわい、ウキウキ。アメリカでは高評価なの？ビジュアルのダサさとかはどうでもいいけど、映画としていまいちじゃね？ IM ドブで評価低かったしレンタルでいいわ。くっそ高いやんけ嘘つくな。スタンジーちゃん出た？パーティに来てそうに酒ねだってた。酔いつぶれてた。次回予告的なのあった？サノスがなんかアイアンマンの腕的なものつけるシーンあった。エンディングの後だけどスタックロールの前ね。スタックロールの後は特に何もないぞ今回は。サノスが俺のターン。って言ってたけどいつから出るんだ？てっきりインフィニティウォーまで出ないって思ってたけど、アントマンか？シビルウォーか？ラグナロクか？早くて GOG2 とかじゃね。ラグナロク、ギャラクシーにあたりから暴れると思いたい。最後の俺の番だとか言っていた青い人、ハルクの演者？色は違うけど似ているよね。向こうは宇宙人だと思うけどさ。サノスっていうアベンジャーズさんで敵として出てくるやつだぜ。原作だとキャップの盾割るくらい強い。最後の紫の人羽ね、サノスというキャラでなんちゃらかんちゃら。ガーディアンズ・オブ・ギャラクシーも絡んでアントマンも絡んでスパイダーマンも来ちゃったらアベンジャーズさんは前後編に分かれたりとかありそう。正解。1と2に分かれるよ。これにガーディアンズ・オブ・ギャラクシー、アントマン、スパイディ、ブラックパンサー、ストレンジまで加わるとか多すぎやろ最高や。5時間あっても足らんやろな。オールスターのお祭り映画作りすぎたせいで観客からの興味を急速に失いつつあるらしい。今更キャップとか層の単体映画やっても逆に盛り上がりに欠ける指導にもならんね。キャップさんは実質的なアベンジャーズさんなんだよな。通貨講習14億ドル超えほぼ確定で先週の週末講習でもトップ10入りしてるし、アベンジャーズ1に比べて講習が多少落ちたの大げさに言い過ぎやねん。トニーアベンジャーズ離脱。ホークアイアベンジャーズ引退。ハルク消息不明。そうアスガルドに帰った。チームがバラバラじゃねえか。マジ？こいつら出てこんのか？最後に全員集合してアベンジャーズアッセンブル。言ってくれると信じてるで。社長と弓矢はキャップさん確定しとる。アベンジャーズ34を早く見たいけど2年後か。サノスが地球に来るんかな？ハルクとサノスの対マンみたい。ハルクなんて瞬殺やろ。ハルクが瞬殺かな？キャプテンアメリカは瞬殺されそうやけどさ。ところがギッチョンサノスはインフィニティガントレットなくてもアホみたいに強い。パワー以外の使用を封印した状態ですらヒーローたちが全く歯が立たない。ハルクで倒すなんて無理。サノスってやはり宇宙最強なんや。アベンジャーズ最後の描写とガーディアンのサノスのイメージが違って見えた。アベンジャーズ3と4じゃ。ヒーローたちはボコボコにやられそうやね。インフィニティウォー前編では多分フルボッコかな。一光年先からの奇襲を回避する化け物だからなサノスは。フルボッコされて、サノスに関連するヒーローたちが集まって倒すって流れかな？サノスは倒すってより、空間か？何かに封じ込むって感じする。もしくはダークサイドで敵が使ってた石みたいなやつで倒す？ MCU じゃコズミックビーイング全然出てきてないからな。原作みたいな倒し方は難しいかな。映画らしくヒーローたちが何とかして倒すんだろう。多分。いや、マジでどうすんのよ勝てる可能性あるか？キャプテンマーベルやインヒューマンズたちが来てもちょっときつくね？あ、アントマンさんはいいですショースネをガードしててくださいショー。今日見てきたけど、色々突っ込みどころが多かった。一番と思ったのは、ナターシャが捕らえられたことを聞いても、バナーが何の心配もしてないとこ。そりゃナターシャならなんとかするだろうと思ってるからだろ。
バナーより戦闘慣れしてるし、駆け引きもうまい。そうそう簡単には殺されたりしないのは、アベンジャーズ1作目の冒頭シーンでも明らかじゃん。その代わり、キャップがナターシャを救出し、市民を避難させるって言ってバナーに気を使ってるだろ。案外、これはベイチと2の間に、ベキさんが例の人と結婚したとかいうニュースが流れてバナーさん、ベテロスだったんだよ。それで手近でごまかそうとしていた自分にしみじみして落ち込んで逃亡。つうか、今回ハルクって最初の戦いでも必要性が不明だった。街が落ちる時も別にいなくてもよくないか？最初の戦いは誰が引っ張り出したんだろ？だってバナーにその気はないもん。もしかしてそれがツッコミどころ？でもナターシャを迎えに行った時に僕たちの仕事は終わったんだ、だから一緒に逃げようって言ってたよ。だから農場での告白を受けて二人で戦いから離れて生きようとは考えていたんだろう。バナー一人で消える必要なかったよね。バナーは状況がどうあれ自分だけは消えることを考えていたはずだよ。面白かったけどアベイチほどのカタルシスはなかった。反目し合ってたヒーローが団結するという一発ネタを1でやっちゃったからな。カタルシスは少ないかもしれないけど、地球に馴染んで上から目線のなくなった層とか、ネタでしかなかったのホークアイの歌が前振りだったような自虐ネタとか、見どころたくさんで、良い2だと思ったよ。確かに面白い部分はあったし冒頭とラストの場面でアベンジャーズが集結しているシーンだけで胸熱だけど、カタルシスがないのはやっぱり社長が招いた災いをみんなで尻拭いしている話だからかな。アイアンマンさんあたりから社長がクソ真面目になりすぎってのが不満といえば不満かな。一見そうは見えなくても本物のヒーローなんだからそうじゃなきゃいけないのはわかってるんだがちょっと余裕が足りなすぎるように感じるのは仕方ないのかね。余裕がないの面白いと思うけどな。原作ほど大人じゃないところが今後どうなっていくか期待してる。派手んちじゃあってらかんとした感じでシャワルマ食いに誘ってたけど、アイアンマンさんじゃ食らうまで悩んでたし今回もワンパのせいでぶり返した感じか。インフィニティストーンは世界を破壊に導く、強大な力なわけ。今回のマインドストーンもしかり、社長がウルトロンを作ったからこそ、破壊の力を善の体現たるビジョンに昇華できた。社長が作らなかったら、迷いのない破壊に直線的なウルトロンが誕生してただろう。実際ハイドラが人工知能のロボットを作ろうとしてた。社長の尻拭いの戦いだとか評論家が言ってるけど、どこ見てんだと言いたい。ここです。冒頭の前に説明がないのが後に入れてもいいけど原因じゃないかな。現在の状況が曖昧なまま、何が危機かもよくわからないままで進んでるから。確かに時系列はウィンターソルジャー直結なんだろうけど、ウィンターソルジャーからどのくらい経ってるか、その間に何があったのか。ウィドウがハルクの沈静化担当にいつの間にかなってたみたいだけど。では、何回もハルク化する作戦があったのか。それとも、単に訓練でハルク化後に抑制して元に戻るための訓練でも重ねていたのかで全然印象違うし。もし、二人がそういう訓練でもしてたなら、ウィドウとバナーの恋愛風な話も納得できて、余計な話を入れたとかいう感じは減るんだろうけど、要は説明不足で現在の立ち位置が不明のまま話が進むから、問題が不明確なので何が解決したのかも不明だし、カタルシスが発生しない。続くにしても、続きどうなるんだ気になる、にもならないし。時系列は基本的に今とリンクしてるからウィンターソルジャーの公開から1年だっけ。だから間は1年。俺はその間に起こってることを細かく描写する必要性は感じないかな。断片的に提示された情報で脳内保管するのも楽しみだし、バナーとナターシャだってその期間になんかあった、だけで話通じるしね。通じるんだけど、結局、TV シリーズみたいに連続もので前を見ないと通じないから、単体として見ると失格になってしまってるんだと思う。保管するにしてもベースが欲しい、と思う人もいるしね。あまり巨大な保管を必要とするとただの想像でしかないわけだし。アベイチのように綺麗に終わらないまでも、続きがすごく気になる。という作りでは、原作を知らないでアベイチ矢印アベニと見た人がどれだけ思うのか謎だと思う。他のシリーズ見た上で見ないとダメだというのをもっと周知しないとかえってつまらないと思う。何にしても一本の映画として見たら完成度低いのは仕方ない。詳しい説明はいらないんだけど、冒頭の作戦を誰が発案したかだけでもかなり違うと思う。社長か、キャップか、発案者によっては誰かの罠とかもあり得るわけだから、そのあたりがウィンターソルジャーとかはしっかりしてたから面白かった。冒頭の作戦自体の発案はわからんが、エージェントシールド S2 であの場所がわかったらしいよ。くっそ早くシーズン2でないかな。テレビシリーズで面白さ倍増だからな。そうなんだ。ドラマの方なのか。そこまで追いかけないともう見れない作りなのか。S2 で誰が誰かの意図によって発見させたとかあるのかな。あれ、ウルトロン誕生の仕方を見てると、サノスの罠とかも考えられるかなと思ってたから。そういう伏線か、伏線でないのかの回収がなかったから。
はっきりした方が面白かったなと思って。今日このシリーズ初めて見てアクション中心に面白かったんだけど、話はアイアンマンさんのマッチポンプすぎるのとビジョンが出方の割に肩透かしマンだった。あと不妊で私もモンスターよって大丈夫なんか。不妊手術だけを指して言ってるわけじゃないだろ。理解力低すぎないか？だけじゃないけど人間性を失った象徴として結構強調されてたやん。少なくとも本人はそう感じてるって描写だったけど。そのことでファンから責められジョスがツイッター閉鎖したんじゃなかったっけ？誠とネスタークはじめマーベル世界の科学者キャラはやらかしばっかりだったりする。本物のゲラ、悪役よりもギラーが新厄介な存在なのだ。おそらくビジョンはアベンジャーズさんで活躍するかもしれない。ブラックウィドウはハルクになぞらえて不妊も含め自分の経歴、殺人とモンスターと言ってるものと思われます。あれはそれも含めて、生い立ちからそう教育されて育てられたってことを指して怪物って言ったんだろ？不妊手術だけクローズアップするから、おかしくなるんだよ。でもあれじゃ誤解されても仕方ないわ。筋力10倍でメスゴリラ並みに。でもよかったのにな。生い立ちから含めてちゃんとやってたやないか。殺人のトレーニングとか。それプラス手術って言ってたじゃん。そこをメスゴリラ化でよかったのにってこと。とにかくあのプラス部分が問題になってたんだからさ。いや、だから怪物って言ったのは生い立ちから全てびっくるめてだろ。なんか話通じてないが、そこはわかってるんだってば。しかしそれを物語で書くときにわざわざ問題になりやすい不妊手術なんてものを持ってこなくていいのになってことだよ。特にあれはデリケートな問題なんだからさ。不妊手術にしたのはハルクと傷の舐め合いをさせるためだろ。お互いに子供を望めないっていうな。怪物って意味なら何でもいいんだよ。メスゴリラでもただ不妊手術にした意味はあるわけで、それをゲスの勘繰りみたいなので騒ぐ外野はどうなのかね。不妊手術は下手の勘繰りで済まんほど問題のあるものいいなんよ。だから海外でもあんな問題になるわけで。どこ行ってもこんなんばっかだからキャップが苦手になってきた。最終決戦で街の人命にこだわって対局が見えてなかったり、作中のキャップは唯一無二完璧みたいなキャラじゃないんだがな。原作でもキャップは完全無欠というわけじゃないよ。確かに打開策がない状況で人命優先に走ってたけど、それはそれこそがキャップがヒーローになった理由だから絶対に譲れない部分もあるのよ。体制を救うために数百人程度の人間を犠牲にするという選択肢をする奴はヒーローの資格はないというのがアメコミヒーローに共通することだからね。原作知ってる人には楽しめたのかな？俺的には、色々説明不足でついていくのが大変だった。なんとかの泉って、前も出てきたって。前すれからも議論になってたけど今作は原作を知ってる人ほど楽しめる部分が多く詰め込まれた要素が多いね。宴会でのむにょむにょ矢印原作キャップは持ったことがある。泉矢印泉の存在については唐突だけど、そうが見た未来はラグナロクとインフィニティガントレットの混在と思われる。といった形で原作を知らないとよかわからない部分が多い。泉のシーンは大幅カットしてるから今作は説明不足という意見も確かにある。宴会のハンマー持ち上げは知らなくてもあれだけで楽しめるでしょう。宴会は原作知らなくても面白かった。なんとかわかんなくても大してストーリーに影響ないや。原作未読だけど、泉のシーンは確かに唐突に感じたよ。そこで見たものがこの話にどう関わってるのかもいまいちわからなかったし。対してストーリーに影響ないなら、全カットでもよかったんじゃ。ストーリーに影響ないのに印象的に挿入されるから、余計混乱するんだよね。原作知らない人は、これはストーリーの根幹には関係ないねとか、その都度取捨選択しながら見れないんだから。泉のシーンは必要だろ。ビジョン誕生までが一連の流れなんだし、泉のシーン全カットしちゃうとそうはバートンの家からいなくなった後何してたんだよってなるし、かといってあそこ膨らませ始めると上映時間一気に長くなるでしょ。だから最低限何かを見せてくれる泉で、どうも未来とかを見てきたらしい。くらいの処理で終わらせた。ストーンの役割とかを泉の権威構想が理解してるから、まあいろんな裏の事情とかを知ったのね、とはわかると思うけど、泉のシーンは映画の中で必要なのかもしれないけど、泉の存在が唐突すぎてびっくりした。泉も別に原作には出てこないんじゃないっけ？そこで見た映像がラグナロクとか安倍さんを思わす、ってだけで、唐突だけどそこまで引っかかるかな。でもあのシーンは泉が何なのかどういう働きがあるのかとか、なんだこの説明セリフは？ってくらい丁寧に喋ってるんだよね。確かに唐突な感は否めないけど今回の尺であれ以上の描写は時間取れないだろうなって思うよ。泉行くのはまあいいんだけどさ、あのおじさん連れてかなくちゃいけなかったの？説明セリフ聞かせる相手が必要だっただけかなとか勘ぐっちゃう。別に原作知らなくても楽しめると思うけどね。泉の画面に出たのはセルゲの複製。
泉はアメリカ原作というより北欧神話に出てくる泉だから、知らない人もいるんじゃないかな。ストーリーの流れ的に、ソウが自分の見た幻覚気になる矢印北欧神話の神だけあって泉の存在は知ってる矢印でも地球のどこにあるかは知らない矢印。そこで博士登場矢印そういう系の専門家だけあって場所知ってた矢印一緒に泉で色々行う。みたいな流れを自分は一回で理解できたけど、さすがに戸惑う人もいると思う。全体的に説明不足だから、泉も前知識がないとになると思う。町が落ちる隕石で恐竜絶滅も、恐竜絶滅隕石説を観客が誰でも知ってる前提で作ってるから、知らない人が見ても映画だけ見てその映画内での設定がわかる作りを、今まで MCU ではほとんどしてたのに、今回はしてないから不親切だったと思う。原作関係なく、映画内での設定の説明をしてないからわかりにくい。ラストは原作知ってるとこれからあれに続くんだ。前振りだ。すごい。になれるけど、映画だけ見てると、何かよくわからんところで説明不足で終わってる。むしろもう、派手に決裂してたり危機に陥っているおまけを、ラストにつけた方が良かったと思う。隕石云々はさすがに一定の年齢いってたら常識に近いでしょ。そこまでの補足を求めちゃうのか。散々言われてるようにアーは次への橋渡しだから、単体で評価するのは難しい。それとアベイチだってそう見てないとはロキがどんなやつかわからんでしょ。街が落ちて地球が雲に覆われる映像10秒入れるだけで良いと思うけどね。街が落ちる人類滅亡って、恐竜滅亡説が前提だったのか。俺はてっきり、あの街の地下に核にも匹敵する何かが埋まってるのかと。隕石に関しては劇中でウルトランも言及してたのに全く理解できてないとはね。基本的な教育水準が低いからなんだろうけど、こういう総務相手に映画作らなきゃいけない制作陣も大変だな。セリフで説明してて、それがウルトロンが自分を隕石になぞらえて、苦しんでるところにも繋がるんだけど映像で説明がないからわかりにくい。おいおいマジか。2.5 分近くある映画でほんのに、3分のシーンで本筋見失うとかやばいだろ。本筋を見失う、なんて誰も書いてないんだよな。ただ、あれが気になって集中できない人はいるんじゃないって話。そこで引っかかってしまうってことは、単に作りが下手なだけだよ。物語に入り込めないで現実に帰ってしまう、というだけだから。そういう引っかかりを作る制作者がダメなだけ映画でも何でも一つのセリフだけでしらけるとか、そういうことはあるよ。特に設定が現実的でない映画なんだから、ちょっとした小丁寧にやらないと入り込めなくなる原因になる。クレーマーすぎるだろ。どんだけ説明求める気だよ。ぶっちゃけて言うと最近の日本のドラマや邦画にそういう作りが多いけど、登場人物の心情も状況も展開も全部ナレーションで語られちゃったりするから、そういうのに慣れてる客層だと劇中で語られてない映像で示されてない部分は、説明不足だとかちゃんと書くべきだとか投げっぱなしだとかいう人が多いんだよな。なんつうか、もうちょっと本を読めと。読んで日本語の読解力鍛えようよ米印ラノベは脳幹。説明不足云々より、そんなのを吹き飛ばしてくれるような勢いが、作品自体に感じられなかったのが残念。俺はアクション娯楽対策に関しては、多少あらがあっても、細けいことはいいんだよ。敵に楽しむようにしてるけど、今回のは全体的に小さくまとまってる感じがした。アベンジャーズにどれだけ入れ込んでるかにもよるんじゃない？この物語にどっぷり浸ってる人なら、色々想像もはかどるだろうが、フラットに見てるとこんなもんだよ。正直、もうそういう作品なんだって思ってくれた方がいいと思うけどね。ただ、いつも思うんだけどアイアンマンとか人体実験とかまでは、なんとなく科学というか現実の出来事として受け止められるけど、神話ってなると途端にファンタジーで違和感を感じるんだよね。だからそうは失敗する懸念があったんだけどね。総一も大成功とは言えなくてもビジュアル面でもきちんと成功してた。ロキも大人気にもなったし、そう全否定になるね、それ。そもそも MCU のは科学って言っても現代科学からしたら十分ファンタジーだと思うんだけどな。神話はちょっと。って来年には魔法使うストレンジが控えてるんだよ。上でも誰かが言ってるけど、細かいあらの指摘をねじ伏せるだけのパワーが、作品に足りてなかったんじゃないかな。なんか盛り上がりに欠けた感じ。社長の見せられた悪夢怖かったな。終わりのない敵に命がけで核弾頭ぶち込みに行った社長にしか。あれはわからないだろうな、そりゃ手段選ばなくなるわ。PTSD を克服はしていても実感として残ってる感じなんだろうな。一見すると普通に振る舞っているだけに逆に危うくて怖い。そやキャップも殴りたくなるわ。社長の暴走ばっかり目が行くけど、杖の解析でこれのと同じだよって目キラキラさせたり、なんだかんだでウルトロン制作に協力したり、バナーも大概だな、と思った。予想以上にトニー・スタークのアホのケツ吹きで笑った全部あいつが悪いじゃねえか。共犯のバナーはなぜか叩かれない模様。スタークの自己中さが斜め上すぎて影薄くなっ
でも力を持つ個人が主に自分が、ヒーロー活動する危うさを一番理解してて、2回目ビジョンの時は完全に自分がやらかした後だったし、社長の目的とはちょっと違うけど、ある意味で一番ウルトロンを必要と感じてるんだろうなと思った。バナーはウルトロンの時は人工知能に魅了されたのと、3日ではきっとデータ解析ぐらいまでしかできないと思ってたんだろうな。とりあえずデータ取って、その後、他のメンツにも徐々に言っていけばいいと思ってたんじゃないだろうか。それでビジョンの際は、自分が周囲を傷つけることを改めて自覚して、社長を守るためにもジャービスベースのビジョン起動に協力したんじゃないかな。もう自分には何もできないから、社長は努力すればなんとかなるかもとテンパってるけど、博士は努力してもどうにもならないと痛感して消えたと。深刻な悩みを抱えてても周りに言えなくて虚勢張っちゃうタイプって、一番厄介だよね。そして何かとやらかしがち。バナーを友達として見てるからこそハルクとして戦わせたくないってあたりも社長ってやっぱヒーローなんだよな。社長がビジョン作りでバナーに説得するところで、俺たちはマッドサイエンティストだろと言ってたけど特にバナーは反論してなかったから自覚はあるんだろう。ナターシャとトニーに自分たちはモンスターだというような意味の言葉を使われたけど、バナーはマッドサイエンティストと言い切ったトニーに科学者として同調したんだと思った。宴会の余興でガチへこみする羽目になるバナー博士処分。まあ、確かに今作は伏線とかじゃなくて説明不足の部分もあったかもしれないね。良くも悪くもこれからの作品のつなぎとしての側面が強いと思う。俺の大好きなホークアイは活躍しましたか？一番ベタってかよ。後半はホークアイメインと言っても過言ではなかっただろ。とっても良かったホークアイかっこいいよ。あのドアを一歩でも出たら、お前もアベンジャーズだ。今回はホークアイさんが、俺の武器は弓だぞという自虐ギャグ聞けただけ良かった。街は浮き敵はロボットで俺の武器は弓、笑えるだろ。それだよそれ。弓の人は紅でとりあえず引退ということですか？シビル号に出るんじゃなかったっけ？弓の人。シビル号始まったらほっとけなくなってキャップ派に参加とかするんじゃねホークアイ。予告でアイアムアマイデイ。とか総外をシーンクソかっこよかったけどしっかり術にはまってて笑った。そう愛は最強やぞ。洗脳なんか聞かんで、そうほげー。好き。あれは総一のこんなものでに匹敵するとこだったわ。ホークアイ以外全員洗脳されたアベンジャーズとかいうダメチーム。超能力娘がチートなだけだから、あいつってキャップより強いやろ。社長はアホ。見たけどアベンジャーズの自作自演で町一個消した責任は誰が取ったん？さすがにトニーが保証したと思いたい。会社傾くってレベルだろ。浮いた町空中で爆発させてたけど地表は大丈夫やったんか？あそこなんか説明あったっけ？海に落ちたからええんやろ。いつの間に海の上に行ったんかがわからんかったんを。ハルク対アイアンマンはどうだった？最高。ベロニカがかっこいい。今回アイアンマンのメカニック的な部分だいぶ少なかったね。ベロニカはくっそ興奮したけど。人工衛星から発射された時興奮してニヤニヤ止まらんかったわ。俺はアメリカ人ばりに手で口を打ってた。アイアンマン衛星からハルク用の檻を発射して閉じ込めるんを、なお閉じ込めたものの穴を掘られて簡単に破られた模様。あそこだけアホすぎて草生えたわ。なんで下も囲わなかったんですかね。アイアンマンもうメカ作らんは爆破するでって言ってたやん。なんで作ったんや？もうメカ作らんとは一言も言ってないぞ。ちょっと多すぎたしお祝いに爆発させただけ。強いて言うならハルクはもっと仲間もぶん殴るべき。ハルクが相変わらず強すぎて笑った。ウルトロン。トニーとハルクの喧嘩で被害出すぎだろ。ウルトロンが思ってたより人間臭かった。もっとクールな感じかと。あと社長の株は今回大暴落したと思う。わかる。ウルトロンもっと非常な感じかと思ってたら結構ユーモラスだったな。ウルトロンが弱かった。せめてアダマンチウム製やないとあのメンバー相手にできんやろ。これからレートショーで見に行く予定やったんやが微妙なんか。ウルトロンお茶目すぎやろ。なんかよくわかんないやつやったな。ウルトロン弱すぎやで。ブラックウィドウにすらやられる耐久。後半はアベンジャーズは全員人助け。ウルトロンは逃げ回るだけ。強がってるくせに相手になってない模様。ウルトロンが、だんだんと小物になっていくのはありなのか？原作のくっそ強いウルトロンをイメージしていったら肩透かしくらった。だけど最後のビジョンとのやりとりまさに悪役で超かっこよかった。相手弱すぎてつまんなかった。しかしなんで怠慢でそう押し気味だったウルトロンがキャップと怠慢でちょっと押されてるんだよ。どう考えても戦闘力的におかしいだろ。後ハルクはアベンジャーズで最強キャラのはずなのにアイアンマンに負けてるし、なんだか力関係がうまく書かれてなくてがっかりだったな。究極の存在とか言われて誕生したビジョンもウルトロンをネットから切断しただけで急に倒れてるし、ただの雑魚じゃん。自分の思う力関係を押し付けようとしてね。ウルトロンは自分を強化していってるんだから強さが変わって当たり前だろ。
キャップ VS ウルトロンプライムバージョン2、ソー VS ウルトロンプライムバージョン3。ヘレンとかいうサムスンのゴリ押しキャラは今後活躍しないよう祈りたい。博士出てきた時はちょんかよって思ったけど普通に可愛かったです。はい。博士っていきなり普通にいたけどどっかで出てきてた。今回初登場。初。スパイダーマンで、なんとかちょって天才がいたから、多分その血縁者じゃね？チョとチョは多分繋がりないと思うぞ。ウルトロンの攻撃でチョが死んでないのはどうなんだ？死者ゴリ押しキャスティングで殺せないのか？アイアンマンのリパルサーもだけど無機物は粉砕するくせに殺傷能力が低すぎるだろ。俺も死んだもんだと思ってたから最後元気そうに歩いてて驚いた。自分の研究室内だったし自分で治療したんじゃね？なんと言おうがクイックシルバーはフューチャーパストのガキの演出は超えられない。確かに最高だったけどあれは強く設定しすぎたから今後出れないっていう副作用あるけどね。XMEN の最新作でクイックシルバー出るらしいぞ。撮影してる写真が上がってたし。かばったクイックシルバーは死んだの？あとウィッチはロボットのコア取り出してたけど何かするんですか？クイックシルバーは死んだよ。あとコアを取り出したのは喪失の恐怖をウルトロンに味合わせたかっただけ。クイックシルバーはあいつが蘇らせると信じていたよ。ビジョンだっけ？アメコミは詳しくないからそんな力があるんじゃないかと期待した。そしたら何事もなく死んだままで、すごいがっかりでした。死なせたらもったいないキャラだったのに。本当に死んだか微妙だよな。コールソンの件もあるし。実は生きてました展開を繰り返しすぎると緊張感なくなりそうだから死んだままでいい。マグニートの子供ってのは作中は触れられず？というか映画では無関係として扱われてる？マグニートの名前すら出てこない。利権関係で言えない。XMEN でも出てきたけどエリックの子だと明言されてなかった。そもそもクイックシルバーの名を出すのも NG なんじゃないかな。平安的に。マグニートの子供とかミュータントとか X メン関連の設定使わなければ億ってことになったらしい。クイックシルバーは改造人間らしいけど量産型ウルトロンってアイアンマンと同じボディでしょ？さすがに素手でぶっ壊すのはどうかと思うな。撃たれて腕に穴開いてたし。冒頭では一般人に被害出まくってたのにクイックシルバーとスカーレットウィッチのレスキュー要員が加入して避難誘導するのがいい。ワンダ・マキシモフめっちゃ可愛い。エリザベス・オルセン最高。キャップコメは？キャップはいつも通りや。後半ご自慢のリーダーシップ発揮して軽く見せ場作るだけか。アベンジャーズに見たぞ。キャップがかっこよかった。わかってくれる奴がいたわ。数年前僕アイアンマンかっけー。キャプテンダサ。だって、今の僕キャップかっこよすぎでしょ。トニーダサすぎわろた。なぜなのか。キャプテンアメリカ、通過クリス・エヴァンスの身体良すぎて男でも濡れる。クリス・エヴァンスすげえ体格いいしかなりイケメンだよね。ホットトイズのバトルスーツと私服のセットのフィギュア買おうか悩んでる。ファンタスティック4の時も掘られたいと思いながら見てたわ。かっこよかったよね。アベンジャーズで一番好きだから嬉しい。今回のスーツはキャプテンアメリカらしさがあるのにスタイリッシュで個人的には今までのスーツで一番好きだわ。キャプテンにキャプテンの風格が出てきてよかった。完全アベンジの頃の日本人のキャップに対する評価がひどかったからね。あの頃は純粋なキャップファンとしてどうにかならないのかと思ってたわ。目的のために手段を選ばない社長と理想のために信念を忘れないキャップってのがいいんじゃないか。そのキャップが信念を忘れてしまう最終作のシビル王が楽しみ。原作通りやらんと思うけど。ウィンターソルジャー前までのキャップも、AOU の全部社長のせいも、ネタで言ってる人も多いと思うが、たとえネタでもムカつく人はいるだろうし、こういう場所で言うには慎重にしてもらった方がいいんだろうね。っていうか、ハルクに恋愛のなんたるかみたいなのを教えるようなシーンがあったんだけど、キャプテンあんた童貞ですやん。キャップ童貞が恋愛語っちゃいかんのか。キャップがどんどん強くなってるという指摘があったかその原因は童貞力か。そうせやな。パーティでヒルがキャップ、今こいつ下品な口聞いたよって言ってたのが可愛かった。原作ヒルはシビル号でしか知らないから映画版のヒルが天使に見える。ウィンターソルジャーの頃からキャップに対して信頼度マックスになってるからな。シビル号でも出番多いといいな。キャップの服は音白のやつがかっこよかったしずっとあれ着てればいいのに、紅白模様に回帰してしまうんだな。自分も最初はステルススーツのかっこよさにやられたけどやっぱり紅白少ないと物足りない。腹巻きからデザイナーの努力が伝わってくる。素直にキャップ1みたいにサスペンダーでごまかしちゃえばいいのに。某エージェントが装備班に赤を白にしろと圧力かけてます。左がシビル号、右がエイジオブウルトロン。ちょっと変わってるな。もう1パターンあるのかな。どうもなんだか腹巻きしてるように見えるんだよな。このコスチューム。かっこいいことはかっこいいんだけど。ロキ不足が寂しかった。オートム・ミドルストーンは一切出てこないのだろうか。
ちなみにロキはソーの悪夢で登場予定でしたが、全カットされたらしいです。俺も来週あたり見に行きたい。CM でやってたソーがキャップのシールドをムジョルニアで打ち出すシーンが見たい。まだ見てないのにこのスレ来るのか。ネタバレ気にしないタイプかな。あと今回ヘリキャリアがようやくまともに活躍して笑った。あれをタンスに隠してたヒューリーはやっぱ凄腕だな。どうやってタンスに入れたんだろう。なんでファルコン戦闘に参加させなかったんや。空に浮いた時点で絶対助けに来ると思ったのに。IMAX3D で見てきた。個人的に一番興奮したのはオーバシー活躍シーンだった。空中戦で 3D 効果もよく入ってた。4DX って見た人どうだった？特に何も普通に 4DX だった。円になって戦ってるとこが一番興奮した。カメラの動きに合わせてシートが揺れる。あと冒頭のヒドラ戦はリパルサー撃つたびに耳の裏からプッシュ。テヤーが噴出したり、ソーが敵を殴ると背中をポコポコ叩かれるって感じで楽しかった。なんか興奮して文が変になってるな。見てこいよ。スカーレット・ヨハンソンって吹けないなかすれ声が個性的。静かなシーンに低いトーンのかすれ声めっちゃいいよな。吹き替えで宮迫と米倉は上手いと思うんだよ。竹中直人が役と全然合ってない。色黒のハゲって点だけだな。でも俺ウィンターソルジャー見ながらニック・ヒューリーがじわじわ黒い竹中直人に見えてきたよ。米倉涼子は声の汚さがスカーレット・ヨハンソンに合ってる。ただ声の演技がひどい。これ、合ってるけど下手だよね。口が悪いぞ。2回目吹き替え見てきたけど、訳やキャラ付けはこっちのがわかりやすかったな。米倉と宮迫はあまり良くないけど、今回は吹き替えの方が圧倒的に色々わかりやすかったわ。マジ？吹き替えも見てみるわ。ウルトロンの吹き替えくっそかっこよかったぜ。ネットから遮断させる力を持ったビジョン。こいつがいなかったらウルトロンは絶対に倒せなかったんだよな。エイジオブウルトロンはアメコミ好き前提っていう作りだったよななんか。突然ビジョンが出ても一般人はだよね。ジャービスってなるよな。普通に展開わかったぞ。ビジョンかっこいい。ジャービスタンはどこに行ってしもたん？これからはビジョンがトニーのお世話するん？フライデーとかいうのが世話役じゃね。突然現れたウルトラマンのパチモンみたいなやつはなんなんや。かっけー。って思い込んでたけどちょっと笑ってしもうた。ビジョン、マジでわからんからなんなんかなんで湧いてきたのか説明してくれ。あいつが出てきた瞬間飛行するのを諦めたわ。ウルトロンが作ったすごい宝石入りのくっそ強いボビにジャービス入れたら心の底から善人のロボット戦士が誕生した。サンクス戦闘がごちゃりすぎて話まで頭回らんかったわ。ビジョンが出てくるところって笑うところ。マジで今時あんな容姿はないよな。赤塗りで、中身外人でさ。芸人のコントじゃないんだから、もう少しどうにかしてよ。今時ってどんなのだったらいいの？素直にどんなのを求めてるのかわからん。これだぜ。これ。ないわ。かっこいい。スタトレックのデータで体勢抜いてるから、むしろかっこいいと感じる。俺は好きだよ。皮膚感もある程度消してるし、違和感ないけどな。自分は動いてるビジョンかっこよすぎて興奮したけどな。画像では微妙だけど。おそらくビジョンはアベンジャーズさんで活躍する。かもしれない。ツッコミどころありまくりだけど最高だった。ビジョンかっけー。ポール・ベタニーいいよな。彼の英語は息の極みだわ。メンバーがごちゃ混ぜになってきていよいよアベンジャーズって感じになってきたが、それぞれの作品知らない人だと。ってなるわな。インフィニティウォーだとさらに参戦増えるし、日本ではどう宣伝してくるのかある意味楽しみ。ぶっちゃけ今回ビジョンでデコボコ感出してある程度見慣れさせておかないと次回でとんでもないんだろう。キャストもさることながら、期待値上げといて落とさない良き映画だわ。レス見てると結局面白そうやわ。来週絶対見に行くわ。レイトショーでもっかい見に行こうかな。